ということで始まりましたうさぎチャンネル。どうも皆さんこんにちは、永里優希です。パリ五輪予選最終予選、北朝鮮対日本の試合がサウジアラビアで行われまして、結果は0対0の引き分けとなりました。試合はですね、一応ライブで見てました。 YouTube でね、AFC アジアンカップっていうチャンネルがライブ放送ね、ライブ配信していたので、まあ運よく見ることができたんですけれども、まあ全体的な感想としては北朝鮮の方がですね、まあ戦略的に90分通して戦っていたなっていう印象はあります。まあ、北朝鮮の方は、まあ、前半守備に関しては、まあ、5-4-1 でしっかりとブロックを敷いて、こうあまり高い位置から無理してプレスをかけに行くことなく、こうミドルブロック、それか、まあ、自陣の、ね、ペナルティーエリアの前まで下がってこうしっかり守るっていうシーンが、まあ、多かったですね。こうやっぱり暑さ対策も多分あったと思いますし、90分通してその暑さの中で戦うと考えた時に、おそらく、そういう戦略を取ってきたのかなっていうふうに思いました。後半やっぱり 4-4-2 に、シフトして、守備の位置も少し高めになって、少し前がかりになって、こう日本の陣地にこう押し込む時間帯っていうのが、まあ、後半もう残り30分ぐらいもそんな感じだったかなっていうふうに感じました。まあ、先週交代のタイミングとかも北朝鮮は早かったですし、おそらくね次の試合を見据えた戦い方も多分してたのかなっていうふうに思いました。ゲーム運び的にはおそらく北朝鮮はプラン通りにこう進めていた中で、ちょっとね得点とまではいけなかったっていう感じですよね。まあ、惜しいチャンスはやっぱ北朝鮮の方が作って、いたのは、まあ、事実としてありますし、そのチャンスをやっぱ作らせてしまったっていうのも、日本はその自分たちのミスから、招いてしまったシーンっていうのがやっぱりあったので、そういったミスですよね、そこをやっぱ減らしていくことが次の試合求められるんじゃないかなっていうふうに感じました。やっぱりね、移動の疲れとかね、そこが少し顕著に出たかなっていうところはありました。もちろんそのね気温差だったり暑さだったり、そういったところが、後半特に出てたなっていうのは感じたので、まあ、そこの辺を、ね、どうマネジメントしていくかっていうのが、まあ、次の試合すごく重要なポイントになるとは思うんですけども、でその疲れているコンディションがそこまで、ね、上がらないという中で、まあ、どのようにして戦うかっていうのはチームとして監督の力の見せ所でもありますし、でメンバーの、ね、配置だったり構成含めて、チームがこうベストな力を出せる状態っていうのをこういかにして作れるかっていうところが、まあ、次のホームの、ね、試合では鍵になるとは思います。で、まあ、この、ね、今回のアウェーというか、まあ、サウジアラビア中立国での試合となりましたけれども、やっぱりその疲れが出てくると、どうしてもその技術的な、ね、ミスが目立ってしまいましたし、連携の部分でもやっぱりそのお互いが理解していないからなのか、その、ね、共有できてない部分があるからなのかっていうところでのミスっていうのがやっぱり多かったので、まあ、特にその左サイドの連携っていうのがやっぱ気になったので、まあ、その辺はね後ほどというか、左サイドのその連携にの部分に関しての分析映像はメンバー限定の動画にアップしておりますので、まあ、そちらをご覧になっていただければいいかなっていうふうに思います。で、まあ、少しこの後ね映像をピックアップしたので、その映像をもとにちょっとね見ていきたいなっていうふうには思うんですけれども、まあ、特にそのね奪った後失ってしまうシーンっていうのがやっぱ後半目立ったので、やっぱり前線でこうねしっかりキープできなかったりだとか、その前にね攻め急ぎしてしまったりだとか、こう取られるリスクの高いところにパスを入れてしまってで失うとか、まあ、そのボール保持者に対してのサポートが整ってなくてこうボールを失ってしまうとか、それはその攻守の切り替え時だけではなくて、普通にボール保持時においてもそういったシーンがやっぱり起こってしまっていたので、やっぱりシステムが日本はね4バックの 3-3-4-3-3だったので、その選手の距離感っていうのが非常にこう適切な状態を保ててなかったなっていうふうには見てて映りました。では早速動画を見ながら分析していきたいと思います。ではどうぞ。はい、ここから、北朝鮮はチャンスを作ります。
まあ、低い位置からねしっかりこうボールをつないで、まあ、ビルドアップして逆サイドに展開、まあ、この攻撃日本はサイドに展開させない守備を しとけば、まあ、このね得意の形を出させずに済んだんですけれども、まあ、これはねあの以前の分析映像でも取り上げましたけれども、はい、この形が北朝鮮の形ですね。でここもねやっぱり自分たちのミスからこのような形で前向きの選手を使えて人数やっぱ足りてるんですけど人に行けてない でシュートもこうやって枠に飛んでくる山下選手の、ね、好セーブがあったから良かったんですけれども、でここコーナーキックを与えてしまって、ここもね、まあ、フリーでヘディングをさせてしまっているので、このマークのね付き方とかももう少し工夫が必要かもしれないですね。南選手のマークだったと思います。ここもね、南選手と熊谷選手の連携が、まあ、ローマの試合とかでもここがちょっと乱れてるシーンとかもやっぱあるんで、で熊谷選手がここでボールを持った時に少し判断が、ね、遅れてしまうところとかもやっぱあるんですけれども、まあ、このような形で長谷川選手が絡むと、はい、いい形になりそうな場面が作れていたんですけども、ラストパスの精度がねちょっとやっぱ低かったですよね。清水選手もねこうやってパスが出せるのはすごいですよね。で長谷川選手が仕掛けた時にやっぱり田中選手は離れる動きがやっぱ必要ですよね。でここもですねこうやって、ね、狭いエリアになるんですけれども、しっかりと、はい、ここ打開してこの、ね、パスの精度ですよね。もう少し、はい、長野選手にあそこ、まあ、合わせるの難しいですけれども、はい、でこれが日本の唯一のチャンスになったシーンだと思うんですけれども、はい、藤野選手がかなり相手にとって嫌なタイミングでクロスを上げて、まあ、クリアされたところをしっかり田中選手が拾ってっていうシーンだったんですけれども、はい、惜しかったですね。はい、でこれ後半立ち上がりですね。前半の立ち上がりもねコーナーキックを取るいい入りだったん で後半のね入りもこうしっかり相手を前に押し込んだ形でこう入れたので、すごく立ち上がり両方とも良かったと思います。で長谷川選手これ多分思ったようなクロスではなかったんですよね。ちょっと技術的なミスだったと思うんですけれども、はい、まあ、このようにねやっぱ前に相手の陣地に押し込んだ時にもう少しなんか工夫があるといいかなっていうのは1試合通して感じましたね。でね、失う形が結構やっぱり悪かったりするので、前がかりになっている時にこのような形でやっぱり失ってしまうと、北朝鮮はやっぱカウンターが得意なので少ない人数でもなんとか強引にこうシュートまで持っていく力があるので、そういうね日本はそういうミスをやっぱちょっとなくしていきたいなってなりますよね。コーナーキックはやっぱり北朝鮮は脅威なので、でこのマークがねはっきりしないところが結構あったりしたんですけれども、まあ、ここから奪ってこう相手陣地にこう攻め込んでいく形っていうのがこの試合やっぱりちょっと少なかったんですね。奪った後にやっぱり失ってしまうっていうのがもう後半やっぱ30分過ぎからもうそのような、ね、状態になってしまっていたの でこれも長谷川選手がいいところに走り込んでいたのでディフェンスラインも下がってましたし、ディフェンスラインの前にレゴロでパスを通せると今の多分シュートに行けたシーンかなっていうふうに思いました。で北朝鮮は結構ねポゼッションができるチームなんですけれども、こうやってやっぱ縦に速い攻撃が得意なんですよね。でこれもしっかりねシュートを枠に飛ばしてきますからね。でこれファールだったのかちょっと微妙なんですけれども、オフサイドではなかったです。スローで確認しましたけど、でこの攻撃でこう押し込んだ時にね、もう一工夫プラス正確なラストパスでどのタイミングでいつ仕掛けるのかっていうところですよね。まあ、ここもミスになりましたけども、やっぱ押し込んでる状態なのですぐね
あのマイボールにできる形は整っているので、すごくこの状態はいい状態だと思います。で、谷川選手入ってからあの中盤にも動きが出てきましたし、で、ね、こうやって突破できる力もあるので、あとはクロスのね、その入り方、タイミング、その谷川選手があのね、谷川選手ですね、抜く力があるので、それを信じて走り込むだったりとか、そういうところ の, あの連携とかもやっぱり必要になってきますよね。やっぱり奪った後こうやって失って相手にこう押し込まれてしまう形っていうのが非常にこう多かったので、ここをね、でまたこのままスローインで押し込まれて、はい、せっかくこう、ね、前ボールにこうなったので、ここはしっかりつないでいきたいところだったんですけれども、谷川選手は、ね、ロングボールをこう選択してしまって、で、まあ、こういうのはしっかり北朝鮮はつないでくるの で, で少ない人数でもこうやってしっかりつなぐ技術がと連携がやっぱしっかりしているの で, で日本はまたこう下がらざるを得ない状況になってしまうっていうところがあったの で, でやっぱり奪った後しっかりつなぐんですよね。これも結構危ないシーンだったの で, でここもね、奪ってここもね、あのやっぱ取られてしまって、こうつながれて前に持ってくれるっていうシーンになってしまっているので、やっぱここはしっかりあの、まあ、疲れもあったのはもちろんあったと思うんですけれども、しっかり丁寧につなぐって意識がもう少しやっぱり疲れがある中では必要かなっていうふうに感じました。うん、やっぱりコンディションね、なかなかこう上がらない中だったと思うんですけれども、奪ったボールですよね、やっぱりこれで取られてしまう場面っていうのが結構多かったんで、終盤そうなるとやっぱり相手があの自分たちのゴールに近い状態でプレーをさせてしまうことなので、ここは防ぎたいなっていうふうに思います。まあね、日本を応援してる身としては少しね、歯がゆいもどかしい試合になったとは思うんですけれども、無失点で終われたことってっていうのは本当にポジティブに捉えるべきポイントだと思いますし、まあ、失点してもおかしくないシーンっていうのがやっぱりあったので、そういったところはポジティブに捉えていって、まあ、次節でね、ホームでの次の試合はもう本当に勝ちが必要と、なる試合になるので、メンバー構成、配置、システム含めてやっぱり改善が必要かなっていうふうに感じるゲームではありました。まあ、北朝鮮が、まあね、次のホームの試合でどのような戦いをしてくるかっていうところも視野に入れた戦い方っていうのをこう考えていかないと、あの、ね、相手の引き出しに対してこっちも引き出しを出せるような状態っていうのをしっかりこう準備しておくことがかなり重要かなっていうふうに思います。まあ、中ね、3日で移動も含めてすごくね、時間がない中での準備になりますし、選手たちもやっぱりコンディションのね、調整っていうのが非常に難しいとは思いますけれども、まあ、そこはね、北朝鮮もね同じですし、あのしっかりあの気持ちを、持って戦うっていうところが、まあ、こういった大一番の勝負ではかなり重要になってきます。もちろんね、その戦術的だったり戦略的だったり、その技術の部分であったりっていうところも含めて大事なんですけれども、こういう大きな試合になればなるほど、精神的な部分が勝敗に左右するゲームになってくるので、なそういったところをこう前面に押し出してプレーしてくれる日本代表選手の皆さんを、私自身は期待したいと思います。あとは、まあ、監督的な視点で言ったら、組み合わせ、選手の組み合わせと配置とシステムと、前半後半、の戦い方プラス対相手ですよね、対相手を想定した上での準備、ここをどういう風に練ってくるかっていうところは、しっかり見ていきたいと思います。左サイドの連携の部分の分析映像が気になる方はぜひ、うさぎクルーメンバーに登録していただいて、見れるようになっておりますので、ぜひぜひ、登録よろしくお願いいたします。うさぎチャンネル、女子サッカー引き続き応援していきますので、次のホームの試合でしっかり日本が勝利をつかみ取って、パリ五輪の出場権を取れるようにしっかりみんな一丸となって応援していきましょう。ということで、女子サッカーを応援するそんなあなたチャンネル登録がお済みでない方はぜひチャンネル登録を、そしてこの動画へのいいねボタン、ぜひぜひよろしくお願いいたします。今日は、初めて屋外からお送りいたしました。では皆さん、また